午前3時過ぎに最大瞬間風速 14.9 メートルを記録した小樽市。強い風と雪で視界が悪い状態が断続的に続いています。日本海側の羽幌町は午前7時前に最大瞬間風速 20.8 メートルを記録しました。北海道は強い冬型の気圧配置に加えて非常に強い寒気が上空に入り込んでいる影響で、夕方にかけて暴風が続く見通しです。最大瞬間風速は日本海側と太平洋側で35メートルの予想です。また日本海側では明日の明け方までに40センチの雪が降る見込みで、吹雪による交通障害、着雪による停電などに警戒が必要です。